どうも皆さんこんばんは、セルジオでございます。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。さて今回もやっていきましょう。ハーフロックでしっぽり飲みたいハーフロックおすすめウイスキー8000円というテーマで紹介していきたいと思います。今回はハーフロックで味わうことによってベースのウイスキーの個性がより華やかに広がって、そして口当たりやまろやかに楽しめるようなハーフロック、こちらにおすすめのウイスキーをまとめて合計8本紹介していきたいと思います。皆さんハーフロックでウイスキーって飲んだことありますでしょうか？そもそもハーフロックって何それっていう方もねいらっしゃるかもしれないんですけども、今回はそのハーフロックの魅力ですとか美味しさという点も合わせてお伝えできたら嬉しいなと思います。ハーフロック自体は氷を入れていただいて、そしてオンザロックスのように味わいながら、実際ウイスキーと水が1対1の割合で混ざってる飲み方なので、オンザロックスと水割りのこう中間的な飲み方なんですよね。そんなところからロックのようにしっぽり食後に飲むこともできるし、水が加わっているのでまろやかに食中酒としても楽しむことができる、そんなオールラウンダーな飲み方でございます。今回紹介していくウイスキーなんですけども、3つの軸に分かれてまして、まずはブレンデッドウイスキーから3本、そして甘口まろやかさが広がるようなシングルモルトウイスキーを中心として4つ、最後にぜひともこれは味わってほしいなっていうウイスキーを1本シングルモルトから紹介しますので、よかったらぜひ最後までウイスキーまったり飲みながらお付き合いください。今回の選出も完全に私の独断と偏見と経験と妄想になりますが、ハーフロック試してみたいなとか、どんな銘柄が合うのかなっていう時のボトル選びの参考になれば嬉しいです。それでは早速ハーフロックの世界へ飛び込んでいきましょう。さあそれではまずはお手頃に楽しめるブレンデッドウイスキーから3本紹介していきます。まずはこちら、ブレンデッドスコッチウイスキーのバランタイン7年から紹介していきましょう。こちらはですね、2021年に発売になりましたバランタインの新作でございます。もともとバランタインの年数ものというと7年がね実は原点だというふうに言われていまして、こちらが今2021年に発売になった1本でございます。これはね独特のちょっと焦げた穀物のような風味があったりとか、バニラであったりキャラメルといったですね、ほろ苦さと華やかな甘さが備わっている1本でして、どれが一番こう飲み方として一番しっくりくるかなっていうのをいろいろ試したんですけれども、個人的にはオンザロックスでねしっぽり飲むか、ハーフロックでちょっと香りを引き立てながら飲むのがすごく美味しいなと思いまして、今回ねこのハーフロックをおすすめウイスキーとして選出させていただきました。これは実際ハーフロックで味わっていただきますと、香りはバニラですとかキャラメルのようにすごくねしっとりとした優しい甘みが広がりますし、水を加えることによってまろやかな優しさですね、このすごく優しい甘さっていうのがふわっとね余韻が心地よく抜けていくのが特徴的かなと思います。なんだかねすごくこう心地よいビター感のある甘さがね病みつきになるんですよね。これはぜひ食後にしっぽりとねハーフロックで味わいながら、ココアサブレとかねビターチョコレートといったちょっと香ばしさであったりとかビターな甘さが楽しめるようなおつまみと合わせると、このバランタインの7年のね香ばしい印象とかバニラ感っていうのがねより滑らかに広がりますので、ぜひこれは食後にちょっと甘いおつまみとね合わせていただくのがおすすめでございます。さあ続いて2本目がこちら、ブレンデッドスコッチウイスキーバット69でございます。こちらはねライトボディなブレンデッドスコッチということで、かなり滑らかな飲みやすさとですね程よいシェリーダル感があるお手頃のブレンデッドスコッチでございます。実際この69という数字はですね、いくつもの樽の中から69番目のサンプルというのが一番満場一致で美味しかったと、そういったエピソードからこのバット69という名前になっております。実はねこれ個人的に水割りにしていただくとすごく滑らかに伸びていく香りがあってですね、麦芽ですとかシェリーダル感みたいなところもほのかに伸びていくんですよね。そこをですね氷を入れてウイスキーと水を1対1の割合のハーフロックですね、このハーフロックにしていただくとねちょっとこうハーブのような香りだったりとかドライフルーツみたいな要素も見えてくるんですよ。なのでちょっとこう爽やかで清涼感がありつつ滑らかでね飲みやすくてすごく美味しいですね。何か合わせるんでしたらこれはねわりかし食後酒が個人的にいいかなと思ってて、クッキーとかねちょっと穀物の甘さがしっとり広がるようなものがいいかなと思います。例えばバタークッキーとかチョコチップクッキーとか、あとは清涼感のある香りから紅茶のクッキーとかと合わせても美味しいですね。さあ続いてブレンデッドウイスキーから最後の3本目、こちらブレンデッドスコッチウイスキーシーバスリーガルの18年でございます。いやーこの荘厳な見た目すごいですよね。今回のこのシーバスリーガル18年になりますと、最初の2つよりはねちょっとお値段上がってしまうんですけれども、伝統のスコッチシーバスリーガルブランドからのド安定のね1本でございます。もちろん12年のシーバスリーガルもすごくね安定感抜群で美味しいんですけれども、18年になりますとねこう圧倒的なバランスとですね心地よいフルーティーさ、これがねハーフロックでぜひ試してほしいんですよね。それこそ青リンゴとか洋梨とかですね、
蜂蜜といった優しい甘さがふわっと香りで広がりますし、飲んだ時もね、本当に滑らかですね。心地よく滑らかな余韻というのが広がっていきます。こうまさにね、水で割られたことによって優しい甘さが広がっていきますし、オンザロックスで飲んでいるようなしっとりとした飲み心地もしっかりと楽しむことができます。そしてそこで広がるフルーティーさとともに、チーズケーキとかね、フルーツタルトと最高なんですよね。チーズケーキのちょっとあの癖のある香りと、まろやかなこのケーキの食感、そこにこのシーバスリーガルの滑らかな甘さが染み込んでいきますので、ぜひともこれもね、ちょっとこう食事の後のデザートの時間の感覚で試してみてほしいなと思います。さてここまではブレンデッドウイスキーで3つ、まずは試しやすいものから紹介したんですけれども、次はですね、シングルモルトやブレンデッドの中でも特にハーフロックで甘みがしっかりとした滑らかな飲み口を楽しめるような銘柄というのをさらに4つ紹介していきたいと思います。さあそれでは合計4本目がこちら、シングルモルトスコッチウイスキーロイヤルブラックラの12年です。これまたすごいですよね。このボトルの底とこの見た目のね、瓶の大きさ、これなかなか棚に収まりきらない、すごくねでっかいボトルなんですけども、このねブレンデッドスコッチのデュアーズに欠かすことができないキーモルトの蒸留所、それがねこの蒸留所でございます。まさに名前にロイヤルとついている通り、国王から王室御用達をね受けまして、ロイヤルという名前が神々しくねついております。見た目だけではなくて味わいもすごく高級感とか滑らかさ、リッチな特徴もありまして、じっくりとこう煮詰めたようなフルーツだったりとか蜜であったりとか、他にも蜂蜜、ナッツのような香ばしい香りや滑らかな甘さもありまして、すごくねこう飲んだ時にしっとりと舌の周りを包み込むような滑らかでリッチな飲み応えのある一本かなと思います。これはねストレートとかオンザロックスも美味しいんですけれども、ハーフロックがねやっぱすごくおすすめで、ハーフロックで飲んでいただくとね、まさに蜂蜜のような甘い香り立ちと麦芽のね香ばしい香りが広がっていきますし、かすかに奥の方に樽から広がるようなですね、ちょっとビター感みたいな、ビターな印象も広がっていくので、香り味わいの一体感が素晴らしいんですよね。これはですね、ハーフロックにした時の蜂蜜感とかシロップとかナッツのような香ばしい香りも心地よいので、ハーフロックにしながらメープル味のクッキーとか、それからバニラアイスと一緒に合わせたりとかですね、ホワイトチョコレートにコーティングされたラスクとか最高ですね。ホワイトチョコレートのクリーミーな甘さとラスクのザクザクとした食感、これがねハーフロックしっとりと染み込んでいきますので、ぜひとも合わせてみてほしいです。特にブレンデッドスコッチのデュアーズを好きな方はね、ほんとこれはいいんじゃないかなと思います。さあここまでスコッチウイスキーの紹介が中心となりましたが、続いて合計5本目がこちらでございます。ジャパニーズシングルモルトウイスキーの宮城郷ノンエイジですね。はい、ここに来て日本のシングルモルトでございます。宮城郷とかね、余市に関しましてはラベルリニューアルがあったり、年数表記が外れたこのノンエイジというタイプが主流になってまして、なんだかノンエイジのね宮城郷に関してはノンエイジになってからややちょっと存在感が薄くなったとかですね、人気ないんじゃないのってお声をいただいたりすることがあるんですが、やっぱりねこの宮城郷のフルーティーさすごく美味しいですね。このフルーティーで穏やかな味わいとバランスの良さ、これはねハイボールはじめいろいろな飲み方で楽しめるという点も素晴らしいと思います。この宮城郷の香りにあるようなバニラですとかベリーとかリンゴといったですね、本当にこう甘く華やかで親しみやすい香りというのが、じっくりねハーフロックで味わっていただくと、もっとねこうシロップ漬けフルーツですとかプラムみたいにね果汁たっぷりのフルーティー感が溢れるんですよね。さらにこのね余市だけじゃなくて宮城郷もちょっとねほのかにピート感みたいなところが後味に出てきまして、このピートを漂うようなですねピート感あふれる香りっていうのが最後の後味にふわっと香ってくるのが、これが絶妙ないいアクセントになってまして、そのピート感が味を引き締めて後味はね結構すっきり楽しめる、まさに大人の味わいでございます。これはですね何か合わせるんでしたらハーフロックでオレンジピールチョコレートとかスモークレーズンですとか、このあたりと抜群に合うんですよね。オレンジピールのちょっと甘酸っぱい風味とか、それからスモークレーズンの風味だったりとかのこのちょっと香ばしいニュアンスとかっていうのも宮城郷のフルーティーさと相まってね、すごくまろやかに口に甘みが広がりますので、ぜひともねこれはフルーツとチョコレートなどがセットになったもので一緒に合わせていただきたいなと思います。さあ合計すると6本目がこちら、再び登場ニッカウイスキーから FTB みんな大好きフロムザバレルでございます。やっぱりねこのフロムザバレルをハーフロックにした時に香りがね一番好きだったんですよね。キャラメルとかバニラとかチョコレートみたいなねすごく甘く華やかな香りがたまらなくね良かったです。まさに今の涼しくなってきた季節にぴったりな味わいだなと思いましたね。ハーフロックにした瞬間からふわりとね甘い香りが引き立つので、これはねぜひとも試してほしいなと思います。このねハーフロックはシングルモルトのカスクストレングスとか
バーボンのカスクストレングスだとちょっとねハーフロックだと度数が高すぎてしまうイメージがあるんですけども、このフロムザバレルのねおよそ 51% の度数であれば、もともとベースがブレンデッドウイスキーなのでそのバランスの良さがあってですね、すごく程よい飲み応えとバランスの良さっていうのがね楽しめるんですよね。そしてこれはね何か合わせるんだったらやっぱりシュガーサンドとかのザクザクした食感のお菓子だったりとか、あとはカラメルソースのちょっとビター感とね甘さが一緒になったようなプリンとかもすごくいいですし、それからアーモンドの香ばしさが広がるフロランタンとか最高なので、わりかしこうシンプルにチョコレートとかですねバニラみたいな甘いものっていうよりかはほのかにビター感が一緒に楽しめるようなねそういう甘いおつまみと合わせていただくと、フロムザバレルのねハーフロックの甘さがさらに際立ちますので、これもね食後の時間にぜひとも試してみていただきたいですね。さあいよいよ残り2つなんですけれども、こちら合計7本目、スコットランドのシングルモルトウイスキーオルトモアの12年でございます。このねシンプルなデザイン、そして底がちょっと厚め、またここのねテープのこのカットがすごくいいんですよね。このオルトモアのボトルのデザイン個人的にかなりお気に入りでございます。シンプルでありながらかなり高級感があっていいですよね。このオルトモア蒸留所に関しましては、先ほどのロイヤルブラックラと並んでですね、スコッチウイスキーのデュアーズ、このキーモルトとして知られている欠かすことができない蒸留所でございます。その中で12年に関しましてはね、本当にこうすごく端正でね綺麗にまとまったみずみずしいフルーティーさがあるんですよね。見た目からするとね結構色合いがねこう明るい感じなので、割とじゃあフルーティーでライトボディなのかなと思うんですけども、すごくね香りや味わいが複層的にいろんな要素が見えてくるんですよね。印象としては桃とか蜂蜜みたいな軽やかで甘いフルーティーな香りもあるんですけども、口に含んだ時に後に広がるちょっとしたスパイシーさもね本当にいいアクセントになってます。ハーフロックでね試しに飲んでみたらこれまた美味しかったんですよ。まろやかさがねさらにぐっと一段階上がりますし、クリーミーでちょっと麦芽の印象とかですねクッキーみたいな穀物の印象がさらに強くなりましたし、オルトモアの中心にあるような蜂蜜感ですね、これがね存分に広がっていきます。もともとこのウイスキー自体もね結構フルーティーで華やか系統のウイスキーではあるんですが、もっともっとハーフロックにした時の方が分かりやすい特徴、陽気な香り立ちっていうのが見えてきます。こちらもねハーフロックにするんでしたらやっぱり甘い洋菓子とかと合わせたいなと思ってまして、クリームサンドされてるですねあのラングド社ですとか、それからこのフルーティーのみずみずしい香り立ちも生かすんであれば洋梨のタルトとかと合わせていただくと、本当にねこのオルトマーの持ってる桃とかそれから洋梨系のですねフルーティーで優しい香り立ちっていうのがもっとねぐっと一段階深くなりますので、このねオルトマーはまず一度試してみてほしいですね。ということでね、だいぶちょっとオルトマーで熱く語ってしまったんですけども、本当にねこのオフィシャルボトルの中ではかなりバランスも良くて味わいが複層的な一本なので試してほしいですね。そして最後なんですけれども、最後の一本、こちらね最近よく登場しているあのシリーズからの一本ということで、素晴らしくねもうフルーティーなハーフロック楽しめます。それでは最後の紹介へ行きましょう。さてそれではいよいよ最後の一本がこちらでございます。スコットランドのシングルモルトウイスキーオスロスクの10年ですね。シリーズというのは花と動物シリーズの一本でございました。最近なんだか私の動画によくよくこの花と動物シリーズ結構登場するなということで、私自身も結構ハマってるんですけれども、これはねシングルモルトウイスキーのシリーズ花と動物と言いまして、このね蒸留所に関係するような動物や植物というのが各蒸留所ごとに違ったイラストで描かれているすごくねおしゃれなシリーズなんですよね。このオスロスクに関しましては一言で言うならばまさにフルーティー&フローラルという感じで、もともとストレートで飲んでいただいた時の桃ですとかメロン、白いお花を連想させるような本当にね上品な香り出しなんですよ。それから10年熟成とは思えないくらいのコクとね甘みのバランスが素晴らしいですね。さらにはもちろんストレートも素晴らしいんですけれども、実はこのオスロスクはちょっと水が加わった時の香りがね広がり方が本当に綺麗で華やかなんですよ。そこをハーフロックで味わうことによって、この元々あるような桃ですとかメロンといった上品なフルーティーさがさらに広がりますので、これはねぜひストレートから加水またはハーフロックという形で飲み進めていただくのが本当にねおすすめな銘柄でございます。何か合わせるんだったらこれはねもうまさに滑らかな印象と軽やかさ特徴的なので、濃厚なねこうバニラアイスと合わせていただいたりとか、それからクリームサンドですとかねホワイトチョコレートのラスクとか、このあたりが最高ですね。やっぱりバニラとかクリーム系が入ってるおつまみとはね抜群に合いますし、一緒に合わせた時の口に広がるような滑らかな甘さと心地よい余韻がすごくいいんですよね。個人的にはねもうこの花と動物シリーズの中でも特に上品な美酒の部類になるんじゃないかなと思いますので、
このオスロスク10年、ぜひとも味わってみてはいかがでしょうか。さて、ここまで紹介してきましたけれども、いかがでしたでしょうか。この中で気になった銘柄、試してみたい銘柄などございましたでしょうかね。よかったらぜひコメント欄に書いていただけると嬉しいです。ということで、今回も何か一つね、ハーフロックで美味しくいただいていきたいと思います。皆さんも今日の中でね、お持ちの銘柄があれば一緒にハーフロック作っていただいて乾杯していきましょう。さあ、いよいよ完成いたしました。こちら贅沢 FTB のハーフロックいただいていきたいと思います。それでは皆さん、今日も一日お疲れ様です。乾杯。ではまず香りから。いいですね。ほんと甘く華やかなバニラのような香りとか、やや奥の方にね、青リンゴみたいなフルーティーさもちょっと見えてきますね。バニラ、キャラメル、それからバナナとか青リンゴみたいな、すごくしっとり優しいフルーティーさも見えてきます。ではいただきます。いやー、いいですね。ほんと美味しい。なんだかね、口に含んだ瞬間にすごくこうクリーミーさ、フロムザバレルから来るしっかりとしたね、滑らかな印象と、水がちょっと足されたことによるこう若々しいね、フレッシュな香りが出てきて、クリーミー&ジューシーみたいなね、すごく不思議な感覚になるんですよね。舌一体をね、このフロムザバレルのしっかりとした香味が広がってって、飲んだ後にね、ちょっと香ばしいね、お砂糖が焦げたような香りとか、キャラメル感とかですね、じわっとね、甘い香りが余韻として返ってきます。いや、これはね、ほんと美味しいので一度試してみてほしいですね。ほんとおすすめです。滑らかに心地よいビター感も残るので、そんなにこう重たすぎずに、食後にちょっと今日ウイスキーなんかしっぽり一杯飲みたいなっていう時には最高のね、一杯になると思いますね。いや、これと一緒にカカオ比率 70% ぐらいのちょっと高めのチョコレートとか合わせたりしたら、よりこの甘みが伸びてくんじゃないかなというイメージが湧きました。普段食事と一緒にハイボール、そして食後はハーフロックという形でこう使い分けができるのがいいなと思いましたんで、ぜひともね、このハーフロックの魅力というのを改めて知っていただければ嬉しいなと思います。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回はハーフロックおすすめウイスキーということで、合計8つそれぞれテーマ別に紹介させていただきました。ハーフロックはね、ストレートとかロック、ハイボールとかに比べるとちょっと知名度は落ちてしまうかもしれませんけども、だからこそ今まだ試したことがないような銘柄とか、あまりこう普段おすすめされていないような組み合わせとかですね、そういう魅力あふれる発見というのもありますので、よかったらね、このハーフロックもいろいろ発掘して、自分なりに好きな銘柄っていうのを見つけていただければ嬉しいなと思います。このように私のチャンネルでは、家飲みの楽しみ方、美味しいハイボールの作り方や、がっつりレビュー系何選という動画を数々上げております。他にも YouTube 以外ですと、音声配信のサブチャンネル、スタンド FM、ボイシーといった音声配信も毎日更新でお届けしております。下の概要欄の方にまとめてリンク載せてありますので、聞きやすい媒体の方でぜひ遊びに来ていただけると嬉しいです。ウイスキーがちょっと美味しくなるような放送というのをお届けしてますので、移動中とかね、お酒を飲みながらのながら聞きのパートナーとして聞いていただけたら嬉しいです。また1点お知らせになりますが、お酒好きな方とお酒の配信者がつながるコミュニティ、さからばも随時メンバー募集しております。まもなくもう700名になりそうというところで、年内1000人を目指してるんですけども、皆さんね、いろんな日本酒、ビール、ワイン、ウイスキー、カクテルとかお酒のルームでそれぞれね、お話盛り上がってますので、よかったら概要欄のリンク、招待コードございます。無料のアプリのディスコードを取っていただければ誰でも入れますので、よかったらそこでもお会いできることを楽しみにしております。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。今日も良い家飲みライフを。またね。